兵に次ぐ兵に次ぐ勅命が発せられたのである。すでに天皇陛下のご命令が発せられたのである。直ちに抵抗をやめて軍紀のもとに復帰するようにせよ。そうしたら今までの罪も許されるのである。この上お前たちがあくまで抵抗したならば勅命に反抗することになり逆賊とならなければならない。お前たちの父母兄弟が国賊となるので皆泣いているのだ。